ジャパン 8K12KTV のタカさんです、本日は皆様にご報告とお願いを兼ねまして動画を回しております、いつもですね、羽田空港の離着陸のライブ配信を中心にしてお送りしてるんですけれども、まずは羽田空港の展望デッキから、そして京浜翼公園から、そして浮島町公園、3カ所の場所からですねライブ配信をお送りしてるんですけれども、その送信機がですね、この度 4K 送信になりまして、そちら 4K 動画をですねライブ配信する必要な、携帯回線が6回線、それにプラス、モニターでですね、コメントを見るのに1回線、そしてフライトレーダーで飛行機の位置を探るのに1回線、合計8回線で、ライブ配信を運営してるんですけれども、月々8回線と言いますと、結構いい金額の、使用料になってますので、皆様にご協力していただけたらなと思いまして、この度お願いしている次第でございます、はい。これからもですね、旅客機の離着陸の他に、時期になりましたら花火大会ですとか、お散歩動画も、配信していきたいと思っておりますので、月々、380円かかってしまうんですけれども、メンバーシップ限定のライブ配信ですとか、いろいろ企画しておりますので、皆様はご協力ご参加していただければと思いますので、よろしくお願いいたします。これからもですね、いろんな企画を考えて、ライブ配信を中心に、それも 4K ライブを中心に考えておりますので、皆様の参加ぜひぜひよろしくお願いしたいと思いますので、ご協力をよろしくお願いします。はい、それではライブでお会いしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。